はい、小林です。今回は靴磨きの動画を撮りました。スキルが高いわけではないので BGM やラジオの感覚で聞いていただければ幸いです。
はい、磨き終わりました。右がビフォー、左がアフターでございます。こちらのパラブーズのミカエル、次の動画でご紹介しますので、そちらもチェックしていただければ幸いでございます。本日の動画、少しでも参考になりましたら、高評価のほど何卒よろしくお願いいたします。本日もご覧いただき誠にありがとうございます。それでは、失礼いたします。